皆さんこんにちは。情報通信研究機構宇宙天気ニュースキャスターの水間智美です。1月19日から25日までの週刊宇宙天気ニュースをお送りします。太陽活動は19日と23日に活発、20日に星雲、それ以外の期間はやや活発でした。太陽風地磁気は22日と25日に乱れた状態、23日にやや乱れた状態となりましたが、それ以外の期間は星雲でした。電離圏は23日にやや乱れた状態となりましたが、それ以外の期間は星雲でした。それでは詳細情報です。まず太陽活動です。19日と23日に活動領域1401、1402で M クラスの中規模フレアが発生しました。またほぼ1週間を通して活動領域1401、1402などで C クラスの小規模フレアが多数発生しました。活動領域1402で23日に発生したフレアは重要度が M8.7 の継続時間の長いフレアで、静止軌道上で高エネルギー粒子フラックスが増大する現象プロトンイベントが23日に発生し、現在も継続中です。このプロトンイベントは2003年10月以来の大きな現象です。現在太陽面にある活動領域のうち、活動領域1402には面積がやや大きく、磁場構造はやや複雑な形状をしているため、今後も C クラスの小規模フレアが発生する可能性があります。今後とも太陽活動はやや活発でしょう。次に太陽風地磁気です。22日に太陽風速度は秒速 300km 台から秒速 400km 台へ上昇し、太陽風の磁場が強まり南を向いたため、22日に地磁気嵐と呼ばれる地磁気の乱れが発生し、23日に終了しました。この地磁気嵐は20日に発生したコロナ質量放出の影響によるものと考えられます。このあと25日に太陽風速度は秒速 700km 台へ上昇し、太陽風の磁場が強まったため地磁気が再び乱れました。この太陽風速度の上昇は M クラスフレアに伴って23日に発生したコロナ質量放出が地球をかすめていった影響によるものと考えられます。現在太陽面の北側と南側にコロナホールがありますが、コロナホールはいずれもやや高緯度にあるため、地磁気への影響は小さいと予想されます。今後の地磁気活動は静穏な状態となるでしょう。最後に電離圏です。23日に発生した M クラスフレアの影響により、電離圏の下部領域が電離され、短波の吸収により通信に障害を起こす現象デリンジャー現象が日本各地で観測されました。高度 100km 付近に突発的に現れる電子密度の高い層スポラディック E 層は24日に北海道で、25日に鹿児島と沖縄で発生が確認されました。電子密度が最も高い領域 F 領域の電子密度は23日の昼頃から24日の明け方にかけて北海道、東京でやや高め、24日の昼頃に東京でやや高めでした。また25日の午後に北海道、東京、沖縄でやや高めでしたが、これ以外はおおむね静穏でした。日本上空の全電子数は23日の昼頃と25日の午後に日本各地でやや高めでしたが、これ以外はおおむね静穏でした。今後、太陽風、地磁気は静穏な状態が予想されるため、電離圏も静穏でしょう。続いて今週の豆知識のコーナーです。太陽活動サイクル。太陽黒点数は約11年の周期で増えたり減ったりしています。この約11年の太陽活動の変動を太陽活動サイクルと呼んでいます。活動の最も
活発な時期を極大と言い、活動の最も穏やかな時期を極小と呼んでいます。極大の時期には黒点と呼ばれる黒いほくろのように見える領域がたくさん現れます。また太陽フレアと呼ばれる太陽面の爆発現象がたびたび発生して、地球周辺の宇宙環境も大きく乱されます。極小の時期には黒点がほとんど現れなくなり、太陽フレアもほとんど発生しなくなります。1775年以降の太陽活動サイクルには1から順番に番号が付けられており、2009年あたりからサイクル24が始まりました。以上、週刊宇宙天気ニュースでした。次回の配信は2月3日の予定です。